さすがヒロ君、金の玉キラー。よいしょ。おい、やっぱね、くしゃみってのはよ、出るぞ出るぞ、思いっきりやるぞっていう時が一番気持ちいいんだよな。そう、なんかくしゃみをした瞬間にいろんなストレスでも全部吹っ飛ぶような、そんな感じがする。